ございます。今日は12月21日、日頃より現在の腐敗した政治、行政、社会教育の現況に徹底した調査を行い、各所に矯正を求めるとともに、市民の皆さんにはその事実と真相の違いを広報する活動に邁進いたしております。おなじみの赤い車、にゃりまん東大阪、狼少年ならぬ狼親父の声、こんばんも、ごめんなさい。いつもの癖ですね。今日は朝早朝より届けてまいりましょう。皆さんおはようございます。昨日一昨日約束しておりました車が変わりました。この今まではこの赤い車だったんですね。この車ですね。この赤い車、これが今まで私が2年半ですかね、使用してきたにゃりまんの車で、新しくね、したのがこの車なんですね。この車、これに変えました。本当にね、真っ赤にしたんですね。もともとがね、この車の色はこの真っ赤だったんですね。つまり消防署と同じような色の、なぜかと言いますとね、私は最初にこの赤色にしてね、24年前なんですね。愛国活動を始めてからね、5年ぐらいしてからね、最初はね、黒だったんですよ。ね、黒のパジェロ。ね、大きなスピーカーを積んでいました。ね、俗に言われる右翼団体の車のようにね、大きなスピーカー、ね、4つ積んでいたんですね、パジェロに。そして、自分一人で、ね、愛国者団体とは、ね、一緒に、ね、活動をやり方が分かりませんから、私の場合ですと、ね、一人で、単独で、ね、市民の皆さんに訴えていたんですよ。何を主にやっていたかと言いますと、私が現在取り組んでおります、環境問題ですね。川が汚いと言われて、この川をきれいにしましょう。ね、どの川を見ても、大阪にあるね、淀川にしても、寝屋川にしても、大和川にしても、その頃ね、大和川はワースト1と言われたんですね。汚染土で。魚の住めない、ね、住むとしたら、ナマズとか、コイとか、ね、そのような魚は住めるけど、アユとか、ね、その新鮮な、ね、ハヤとか、そういうのはね、なかなか住めない川になっていると指摘されていたんですね。そして、全国都道府県の川において、一番汚れているのが、大阪府の大和川である。このように発表されていたんですね。そのために、私のこの東大阪の真ん中を流れている第二寝屋川と言われる川もそうだったんですね。ヘドロ、ね、川底がもうヘドロになっていたんですね。それは当然ですね。それまで、ね、公害の規制がありませんから、この公害の環境法っていうのができたのがね、あの今は亡き野中幹事長、ね、この野中幹事長の時に、環境法と介護法、ね、国旗国家法、ね、平成11年に、11年から12年にかけて、この先ほど言いました、ね、環境法、リサイクル法ですね、さらには国旗国家法、そして今、ね、私たち皆同世代の高齢者が、ね、お世話になっている介護法ですね。これが施行されたのが平成11年から12年だったんですね。その頃にようやくね、なぜあの環境法がリサイクル法ができたのか、以前に2月ほど前に市民に話したことがありましたね。
この環境法というのはね、一番に作らなければならないと危惧したのがね、政治家がリサイクル法なんですね。日本の国は資源のない国である、ね、しかしこの経済産業で、ね、発展して資本主義社会のトップにまで上り詰めていったこの日本のね、業績というものは莫大な功績があるわけなんですね。しかしその時に私たち日本人、日本国は政府が忘れていたことがあったんですね。つまりね、日本は昔から言われますね、今ね、中国に対してね、要するに特許をね、パクっている、全ての特許をパクっている、ね、このようにね、私たち日本はそのようにね、全世界が中国は何でもパクリをやっていると。なあ、それをやったのはひょっとしたら日本が先ではなかったのかな、ね、我々が小学中学時代にね、教えられたのが日本は経済大国になっている、ね、なっていく途上であるね、物を作らしたら世界一ね、器用な民族である、このように教えられたような記憶があるんですね。そしてあの時計にしてもそうですね。私たちが幼少の頃にスイスの時計はすごいらしい、ね、しかし日本もそれを真似して作って、ね、時計がスイスと同格のようなね、日本の技術で時計を作っている、ね、全てモノマネは天才である、このように言われたんですね。ということは、ね、発展途上国の人たちも当然そうですね。見本があってそれを真似て作っていく、ね、そして経済的に結びついて、ね、今のような私たち資本主義社会のね、国となっていった。そうですね、先進国ほとんどそうですね。中国もそれに追いつくためにね、いろんなものを真似してやっているけどね、一概的にはね、今の法律ができたからね、それを否定するね、当然その時代時代によってその流れはね、止められるんですがね、しかし物を真似て作ってはダメだね。その代わりに日本人はね、日本の企業は発展途上国のところに次から次へと、人件費が安いために企業がね、外国に会社を持って行っていますね。当然その日本の企業が外国に会社を作ったら、雇うのは、指導するのは日本人であっても、それを覚えて作業するのは当然現地の人たちですね。ですから日本がいくら特許を持っていたところでね、発展途上国の人たちに対してはね、その特許自体がね、足かせ手かせ足かせになったら、自分の国が産業としてね、いつまでたってもね、言ったら言葉は悪いですが、属国の従業員にしかなっていかないわけなんですね。そういう形がありね、この日本に環境法、リサイクル法ですね、これができたのが、ね、この私が、ね、今週月曜日から国土交通省に出向いてね、近畿財務、ね、国土交通省でね、ここに行っていろいろ調べている間にね、その環境的なことで河川、川ですね、川の砂利採取法っていうのができたのが昭和31年ね。そして10年間の見直しで現在の法ですね、河川法、砂利採取法、これが制定されたのが昭和41年だそうなんですね。それが現在までね、50年近く、50年ですね、50年ほどね、放置されてきている、ね、そしてそれがそのままなっているために、この前の今年のね、夏のような台風19、20、21号大雨でね、
河川が次から次へとね崩壊していったね。この先週の日曜日にね京都に行きました。さあこの時のね写真をお見せしましょうかね。どこの写真かと言いますとね、あの京都観光で一番にぎわうね鴨川ですね、京都五条ね四条三条と北の方へ登っていきますね。これ見てくださいね、このこれがね鴨川なんですね。よく言われね川床のね夏になったら川床でね宴会やってみんな生ビールを飲んでね夕涼みをするね、この鴨川のねこの通りですね、両サイド遊歩道、つまり川底ね、川の水が現在流れている本当に狭いね水の通り道をなくして、このようにして1メーター2メーターほどのね蓄積してきた土を排除せずに遊歩道を作って、ここにねみんなが降りて腰掛けてね楽しい話をね景観がいいですから、そのようにしているようなこの河川敷のね整備、果たしてこれがね大雨が降った時にね一斉に濁流が押し寄せた時にね、当然水は上へ上へと流れていきますね。水は当然下へ下へと流れるはずの水を、なんと人間が上を流れるようにしている。これ明白ですね。こういう状況が全国の河川においてね、放置されてきたわけなんですね。そしてこれがね、これが京都から大阪の淀川に流れ込むね、木津川なんですね。見てください。この堤防から向こう岸の堤防までね、なんと300メーターぐらいあるんですよ。ね、これ野原になっていますね。これ堤防から移したね、川なんですよ。ね、西側のね、あ、南側から移したね、堤防から移した河川なんですね。はるかね、向こうの左側の方を川が流れているんですね。そして、これが宇治川なんですね。京都からこれも淀川に流れてくるね。この河川なんですね。中州にこれ砂がね、溜まって、そして水はどこを流れているか。ね。向かって左側ですね。左の方からね、の50メーターぐらい。ここも川幅は300メーターぐらいあるんですね。ね、こう流れてるでしょ川が。ね、この川流れている逆の方、森になっていますね。これ河川の中なんですね。河川敷なんですね。このようなものがね、放置、長年50年も放置されたら、当然このような状況になる。ね。このね、調査をすればするほどね、桂川が氾濫した。ね、この鴨川が氾濫した。ね、言われるんですね。氾濫したことがあると。この前京都へ行ったらね、そういう話を聞いたんですね。つまり、この嵐山でね、3年ぐらい前ですかね、濁流が出てきて、そしてあの五月橋ですかね、五月橋のあの周りが全て水が溢れてしまった。ね、それを通るね、道の流れのとこ、ここでしょ？ね、この桂川の上流なんですね。このような水を上を流れるようにして放置してきたのが現在の国土交通省なんですね。ですから50年前に砂利や砂を取ってね、川底は川底の形態を成していたものがこの40年50年ね放置されて、
河川敷に土が溜まってきた、砕石が溜まってきた、蓄積してきた。ああ、これ日頃から雨が降ってもここまで水が流れないので、ね、なんとか遊び場を作ろう。ゴルフ場を作って、野球場を作って、サッカー場を作って、テニス場を作って、遊歩道を作って。ね、私が指摘しているのは、ね、本当に私たち日本人のね、危機感が欠落してしまっているんじゃないかな。今一番多いのは天災地災ではないんですね。人災なんですね。この人災には身の回りに個人個人いっぱいあるんですね。よく言われますね。え、一寸先は闇というね、言葉までありますね。ということは人生ね、普通に当たり前に皆さんね、暮らすことが一番幸せではないかなって思うんですね。私の場合ですとね、本当にね、波乱万丈のね、人生を送ってきました。ね、今、ようやくと言っていいほどね、普通の生活を、まあ、一般の人から見たらね、普通の生活ではありませんわね、私の場合ですと。なぜかと言いますと、このようなね、子供さんが見たら、消防車と間違うような車へ乗って、ね、月光仮面と選挙に行こうというような替え歌を歌流して、ね、オレオレ詐欺に気をつけてという替え歌を流して走っている。普通の人から見たら普通ではないですわね。どう思われてるか。な、あいつは頭がおかしいんや。ね、ちょっとかばっておかしいやつや。そうなんですよ。おかしいものが、おかしい目で見たら、今の世の中、もっとおかしいんですね。そう思いませんか？普通に生活している人たちでしたら、ね、そのおかしなところが、ね、ただ自分たちの、ね、知り合いの、俗に井戸端会議の中でしか、あんなおかしなことがあるらしいね、と。こんなことがおかしいね、と。あの国会はおかしいね。ところが私の場合は、そのおかしいところへドボンと自分から、ね、飛び込んでいって、ね、頭のおかしいものが、現在のおかしさを見たらはっきりと見えるんですね。ですからそれを、なんとか、ね、ひりきながら、ね、ちょっとでも直していこうと。ね、それをすること自体が、一般の人たちから見たらね、おかしなやつや、変なやつや、とこう見られるわけなんですね。そのおかしな、変なやつと言われてやっていることに対してね、私は激励とね、それを糧にしてやっているんですね。当然ね、権力との戦いにもなりますね。なんとか今のそうでしょ、今の時代に、ね、法をね、守らせる側とね、法を守って生活しているね、国民とね、私のようにね、その方がおかしいからね、もっと変えたらどうだと。それをなるにはね、政治家なんですね。しかし、一般市民、一般国民の人たちは本当に私のようなね、過激で頭のおかしな変なやつやと言われるようなものでないとね、その狂っている根源を今の人たちは突き止めようとはしないんですね。あの政治家の民主党、立憲民主党なんかのやってること茶番ですね。ただ国民向けのパフォーマンスですね。核心を触れることをしないね、シュレッダーにかけてね、こんなんしたがね、そして証拠を隠滅したね、そして証拠を隠滅した、いやいや、やってません、いや、やってましたね、見てましたね、
司法というものは論より証拠って言われますよね。その証拠を隠して隠蔽改ざんねやっているね。そこに今の野党の政治家の連中らは自分らがね正義と思ってやっていると思ってもそうではないんですね。あの民主党政権というそういうね思想を持っている人たちは自由、人権、平等、平和、この4つを呪文のように学校で教えられてね、自由、人権、平等、平和、これを守りなさいね。果たしてこの野党の連中、自由、人権、平等、平和守っていると思われますか？ね、学校の教師、ね、日教組、全教組、ね、市民の皆さんが、あの学校の教師の、ね、教育がおかしい、ね、多くの国民の皆さんが今気づいてきておられますね。ということは、自由、人権、平等、平和、学校で、ね、この教える教師の思想、信条、これが一番原点になるんですね。みんな自由である、平等である、ね、そして平和である、ね、人権尊重しましょう。この中身を教えない、言葉だけは綺麗事ですね。この言葉でいくら説得しても、ね、人というのは、ね、三つ子の魂100までと言われますね。この三つ子の魂100まで、この言葉の原点さえも、ね、今のお父さんお母さんは、ね、教育、教育、教育、ね、これを主体にしていますね。教育とは、ね、何であるかっていうことを、教えないんですね。まず教育の前にね、親が道徳を教えないとダメなんですね。道徳というのは人が教えるもんじゃないんですよ。ところが今の親はね、人に教えられる、他人に教えられる、学校で教えられる。しかし私たち日本民族は違ったんですね。その道徳の基本というのは自分のお父さん、お母さん、おじいちゃん、おばあちゃん、ひいおじいちゃん、ひいおばあちゃんに教わったんですね。それが全国でそのようにして、ね、おじいちゃん、おばあちゃん、お父さん、お母さん、ね、そして引き継がれて、今の私たちに、日本人は、ね、そして日本の国は、という形で、道徳を教えられてきて、ね、そして教育、ね、勉強は学校で、ね、教えるようになった。そうですね。ところが道徳っていうのは、ね、各おうちおうちで基本として教えてもらっていたら、ね、俗に言われる隣もその隣もその隣もね、同じような道徳を親がおじいちゃんおばあちゃんが教えますから、当然その輪ができますね。そしてその輪が大きく広がっていて、日本民族の精神というのは、道徳というものは基本はこれですよ。しかし今の学校で親が道徳も教育もね、食育もみんな一緒くたんに、ね、学校に押し付ける。さあ、日教組やね、全教組の学校の先生たちは、よし、これこれやと。自分らの思想信条を、ね、塀の中の子供を人質に乗って、自分たちの思想信条を、ね、この日本国の、ね、未来を自分らの思うようにしよう。そうして洗脳してきたのが、
昭和30年代からの現在のね、教職員組合の実態なんですね。これほどね、恐ろしいことはないんですよ。ね、よく考えてみてください。ね、来年オリンピックがありますね。そしてこれから年末にかけては、ね、大学駅伝、さまざまな、ね、行事の大会ありますね。しかし、この日本国の異常なことは、自分たちの国の国旗、日の丸、これを否定してしまって、ね、私たちの年代の人でしたら、例えば箱根駅伝って言ってましたね、大学駅伝。この時にね、沿道で、ね、あの昭和39年のオリンピックがあった時の、ね、あの観客席、どれほどの日の丸が振られていましたか？ね、映像がよく流れますね。そしてマラソンがね、行われたあのね、津村屋幸喜選手がね、グラウンドに帰ってきて、あの2位で入ってきて、一人にね、抜かれる。その時のね、街頭で振られたあの日の丸の本数、ね、よく映りますね。今どうですか？大学駅伝の時に日の丸を振って応援する人たちなど、ほとんど、ね、たまに、ね、1メートル角の日の丸をね、目にしますね。しかし、沿道の人たちが、ね、必ず、ね、日の丸の旗を振って応援していた。私たち日本人、外国でも一緒ですよ。自分たちの国旗、国の国旗をね、振って、その選手に応援したら、ね、スポーツに参加する人たちはそうですね。外国に行った時に、その日の丸、誇らしげに、ね、掲げていますね。しかし、私たちの国民は、ね、それを否定することを教えられて、ね、昭和、ね、平成ね、10年ぐらいまでには、まあね、まだまだ都民にね、祝祭日には日の丸をかけておられた時があったんですね。しかし、最近はほとんど見ませんね。私は365日、ね、表のところに国旗か、ね、国旗のポールを立てて、日の丸を掲揚しているんですがね、この自分たちの国のね、日の丸国旗をね、否定するやからが、自分たちの子供にね、教育している、ここにね、おかしな、不思議な、変な国だな、ね、その歪みをね、一人でも、一日でも早く気がついて、自分たちの子供には、ね、自分たちの親が道徳を教える、道徳だけは人に頼んではダメなんですね。しかし今の親は自分の我が子を、ね、連れ子を虐待して殺す。これが、ね、今の学校の教師らが、ね、子供を人質にとって教育された、洗脳された連中らが行う、ね、恐ろしいことなんですね。これを強制するのには、また50年、100年かかっていく。さあ、市民の皆さん、ね、自分の家族でもう一度、私たち日本民族についてね、語り合う時が来ているんではないでしょうかね。私はこれから国土交通省に向かって、河川の整備を見直してもらうように活動してまいります。今日は早朝より、この車、ね、変わったこと、これがね、今までね、やっていたものをね、次にね、新しいこの色、本当の消防車と見違うほどね、また子供がね、子供が、あ、消防車とね、指をさしてね、くれることだと思っております。それではまた夜お会いしましょう。ご清聴ありがとうございます。